相変わらずごめんな。お嬢様が謝ることございませんわ。一生罪を背負って生きろ。無理だよ。無理さだぜ。さあ行くものは2、3、4。はいはい、はい、いいですよ。パイプだね、かかと切り。残念、完走ならず、火力十分する。せーの、あーの強く生きるワニさん、逆打ち一択難に見せつけなさい。何の話だよ。うん、やれた。ちゃんと最後まで見てるの。はい、息のね、止める。うーん、当然のようにアーマーが剥がれる。サイクンの火力の方が高いわよ。怖いですね。どうした、ちょっと、せーの、よっしゃー、あかん。よっしゃ、いいお腹持ってるぜ。ダブルに上手まで引き込まれると、それはこれはいますよ。ちょっと待って、パイプだね、かかと切り。マジで一発一発の火力からおかしい。怒ったお嬢様は誰に求める。ダメだろな、それあかんよ、あかんわ。時回りプリが辛い使いで倒したいぐらいなのよ。グエムきつそうだな。おにげ、あ、これは帰れませんわ。これで正規絶対して振りを覆すんですわ。言うほど振りか。ちなみにガノンの横丁突起がほとんど変わらない割にリーチ持続もろもろ強いわ。すっごい感動がありました。まあ反省じゃラブネルにはかなわんだろうから、そこ行かせばあるか。あんたはどっちの味方なのよ。お前の味方はここにはいない。許せ。なんだかんだまずくない。ダサい。一瞬エテニスターゲッタカッコ寝ちゃうのいいわ。くずくずやらせないわよ。その早出しではなく実用に役立つよな。今の天空出したことを後悔するがいいわ。ダメ、ステップが見えたな。いい低空通報ってじゃねえ。またで飛ばしてんじゃねえ。レイジレイジして帰るから無駄にはできない。なんでもレイジレイジ振り回す。ノロでおねろ。ちょっと振り抜けている。あ、ッ85パーから行くだと思うんか。飛ぶぞ。ふざけるな。まったく許してやっ。いけ、一発倒されてんのがまず。速攻リセットでメンタルくるやつ。いけ、完全に回避になれてるぜ。捕まえて。次より見てたらツトで追い打ちしてやるわ。台風警戒してたらツト。最速封刃剣。おい、ヤスが嫉妬じゃ。最速封刃剣。だから 60% 移動過程でシスティーボー。ラブネル無敵で寄せられた挙句あれは萎えるわ。ちなみに天使はひたすまあまあで帰れますわ。マジかよ。最速風神剣ジャンプラン。最速風神剣。うん、当たった。息が高かったわ。せーの、なんかとっさにごまかしたけどいろいろ外れ。マジでその上のリライジン剣やめろよ。アシスタ判定でジャンプ上がりまで。ガス当たりでもこう流れ取られるわ。ジェイクは強いぜ。今のはもったいない。今後再生ないから一気に。ボコボコに強い。割と不戦聞いた反撃だぜ。うーん、この微妙に足が出てなかったわね。そしてサイド CF 行ってこいって、そろそろなんかありそうだな。うるせえよ。どうも展開早いキャラが満点。この暴れでかい。こいついつもゴリ押しできて値の方がダメ。おいなぁ、ついこれに限るぞ。早期バーストできて。待って待って、まずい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 。反転ねじり暴発から痛すぎるぜ。今のメテオも相当危なかったしな。暴れまでにするのよ。ジャンプだ。いつもやってる魔人剣決まったのにもったいねえ。こういうところで一人無駄にメンタル削られるわよね。一生平気不能で。デビルウィン。ちゃんとインフの後買ってくるわね。こりゃ絶対に放せなさそうだぜ。で危なくね。危ねえ。これはナイスブラスター。うん、これは入れないでしょうよ。その後のサマーソルトが怖い。おにげり。着地にうまく噛み合えばバーストできるんだけども。デビルウィン。お互いごまかしてるがなかなか当たらないぜ。さすがに一発当てて無理やりバーストしたいけど、相手さんよけ。あ、とうとうに一目のレイジが溜まると、うん、ここですか。危ねえ。ちゃうと巻き返すのが難しいのよね。ここは一目に逆転するまで取っておくわ。成功を祈ってますわお嬢様。あー、はい、茶番茶番、そ茶番ですわお嬢様。何やねんお前。さらに逆転が厳しくなっちまったな。おにげり、奈落せ。セーフ。もちろんバーストはしたいが、ちゃんと撃通技は避けるもんね。お相手さん、あー、なんなのよその飛びつきは。人選。あ、抜けてね。デビルブラスター。
こけ。やっと1スト撃墜できたわ。1スト即決してから適当にレイディ1発引いて勝利ですわ。そのモグザラにあるから困るんだよ。それにかけるしかないわ。デビルフィスト強力に1本取りに行くぜ。なしかしお相手も手だれで簡単には決まりませんわ。待て待て、まずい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 。定番のサマソン連打でかなり稼がれてしまうぜ。今だけはその足止めてやりましょう。正義にもならねえ。モグ触ってリターン取るところからだが、さすがに間に合わなそう。このレイジでエキスト決定。残念だったな。手で必ず。このチャンネルの刺激マジで強靭を停滞してるよな。なあ、で化け物カードが来たで。これは第二 DLC が生んだ神ゲーをとくとご覧あれですわ。お嬢様、これ以上には付き合わないのが一番いいわ。わあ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 。火力高すぎでしょうよ。イライラするだけです。おマジでお前が言うな。これかぐやでまともな対抗技ないんだけど。まともな対抗技あるキャラの方が少ねえよ。なんてゲームだ。分が悪そう。大地止めないといけないのに。ふざけんなよ。さあブロック済みから真面目な読み合い始まるぜ。やめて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 。今だ。嫉妬じゃん。セコセコパンチも鉄にはかなわず。鉄の拳。危ねえ。デビルブラスター。動いたとこ迎撃するわよ。だぜ。ふざけんなよ。最速風神拳。新進前に。おい、きっとジャブですら上手に勝てないんだけど。お嬢様足元がお留守だから仕方ない。そのラストワンショーなんです。お前も文句言えるたちか。タイプが低いからレイジが届くのね。ステージ目線でも結局レイジすぎるわ。アーマーもあるし小さい動きじゃ避けられない。しかも素晴らしいわ。まだダイヤはないが十分ぶっ飛ぶダメージだから。調子に乗るんじゃないぜ。黙れ。外しにグレードアップして次は助からんぞ。デビルブラスターのんきに採掘してんじゃないわ。ブラスターあるだけでも違うが、やっぱ積まれた時が怖いよな。同じ格闘キャラだからか被ることあるんだな。お前らなんだかんだでダメージを。終わり。こういう芸達者なこともしてくるのが。てか受けるも取れなかったし、狙い通りやられたわね。おにぎり。ちゃんと届かない力動かないよ相手さん。絶対にこのカードだと思う。ほぼイーブンに見えるぜ。こいつだと財布指導頼りないけど一発。さあ呪物かいな。ドンピシャすぎる。突っ込んできそうだなって思ったら暴発が噛み合ったわ。結局暴発じゃねえか。脳筋は黙ってなさい。てめえのクラスだ。年は来ないと。オッケー。その微動だにしない暴殺機に食らないわ。地獄も頭ぐわんぐわん動いてて笑う。ふざけた威力してるぞ。嫉妬じゃ堕落せえ。ほぼ2発でこれはマジでおかしい。危ねえ。引っ掛けようったってそうは。地獄も耐久 10% 確定。なんだこれ。こうなるとダイヤ武器作られる前に面倒かた。回避長いからな。お願い回避。耐えない一応耐えろか。がついにダイヤ武器が作られるぜ。ここは冷静に見る。えらい。ダイヤで壊される前に。耐久だよ。おぶっとか。今ぶっとっつったか。言ってはないわよ。捕まえた。謎の演出はあったけど次々。アホらまた神ゲーですわよお嬢様。見せよ。開幕即死じゃないだけよ。こする台風は起きる。わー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 。あぶねー。結局密着許したら切り札程度のダメージは覚悟だよな。ジャンプなる。最後封じんけっ。見つけみろ。まさかのロケット食らうか。絶対このライダーに発明。デビルブラスター。面倒くさそうになったらブラスターよ。向こうも息切れしてたらな。あのロケットから流れ変わってんぞ。そうよ、あのロケットからずっと怒りっぱなしよ。お互い暴れ出してきたな。デビルウィン。一安心の天候の位置だぜ。レイジージでつけてにした選手もワンチャンあるわよ。怒り継続とか血管ぶち切れて。別戦かわからねえ。これまたお互いゼロファーになってすっきり完成しなさい。お相手さん安定ルートで。ぶっちゃけつかみから死ななければわし。おい気に入りすぎでしょうか。ゴリズム見せてくるぜ。レイジより怒りこもってて笑う。いらっしゃい。今のはドンマイ。こっちもかわしてからお返しするわよ。あこいつそんな長所もある。ベスタのキャッチ時と同じフラットな指定でリーズしただわ。最終デビルウィン。よっしゃって言ってる場合じゃないかな。この試合起こってばっかだけど、そっちの乱れはそんなの。デビルフィストパイプだよ。せーの。はい。マジか。嘘だろうい。
わしが正義のジュレクズクズ、お前出ていけよ。アズヤ、ジュレアスよ。最後に笑うのは俺だ。殺す。何これ。